はい、皆さんこんにちは、しらたんです。はい、今回はですね、そういえば今までやったことなかったなっていう企画を今回やっていくんですけど、こういうお仕事をしているとよくインスタグラムとかでも、これどこのコスメですかとか、これどこのものですかっていう質問がめちゃくちゃあるんですよ。で、そんな中でもこのコスメよく質問いただくなとか、実際友達からもそれどこのって言われたコスメもあったりとかするので、そういった質問が多かったコスメたちをいくつか紹介していきたいと思います。みんなが気になるってことは需要があるっていうことだと信じてるのでそう、だから今日はそのコスメたちを紹介していきたいと思います。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、ということで、じゃあまず一つ目なんですけど、今も実際につけてるんですけど、カラコン。このカラコンはポップレンズっていう韓国の通販のビビリングというものになります。ビビリングのブラウンかな。このカラコンはね、めっちゃくちゃ質問いただきます。私はもう結構ずっとかな、ビビリングのブラウンを使ってます。私そんなに目が大きくないので、サイズ感もねこのぐらいがちょうどいいんですよね。であとすごい自然だから、とてもつけやすいし、どんなメイクでも合うし、どんな方でも馴染むカラコンかなと思います。このカラコンは本当にもうめちゃくちゃリピ買いしてて、もう5個目ぐらいなのかなとかなので、すごく大好きなカラコンです。今ちょっと分かりづらいかもしれないんですけど、光が当たった時とかに透け感のある感じって言えばいいのかな、すごく透明感のあるカラーになってくれるので、そこも私はとても気に入ってますね。明るすぎたりとかしてもちょっと目浮いちゃうし、暗すぎてもなんか漏れなかったりとかするんですけど、このカラーすごくちょうどいい絶妙なカラーでとっても気に入っております。じゃあ次行きたいと思います。続いて2つ目がじゃじゃん、こちらでございます。マックのライトフルシープラスのパウダーファンデーションですね。ファンデーションは多分みんなからの質問っていうよりは友達からの質問が多いかな。やっぱりどうしても映像ってなると1枚フィルターを通してっていうかってなってくると思うので、あんまり実際の肌の感じを見ることができないと思うので、質問もしづらいのかなっていうふうに思うんですけど、友達からの質問はめちゃくちゃ多いですね。で特に多いのがこのファンデーションを使ってる時にどこのファンで使ってるのって実際に合ってる方から聞かれることが多いので、これは間違いないアイテムだと思っていいと思います。本当に私も大好きで、たくさん動画でも紹介してると思うので多分ご存知の方も多いと思うんですけど、見ての通りこのスリムさ、コンパクトさ、すごくないですか。めちゃめちゃ薄くって持ち運びもねしやすいのがとってもありがたいです。でしかも中開けるとここにミラーもついてるし、パフもついてるみたいな、とっても便利なパウダーファンデになってます。これはとにかく肌を綺麗に見せてくれますね。あとパウダーファンデなのでめちゃくちゃ楽です。結構私パウダーファンデ派っていうか、パウダーファンデすごい大好きなのでよく使うんですけど、このパウダーファンデはもう絶大な信頼を置けるパウダーファンデですね。パウダーなのでどちらかというとセミマットっぽい感じ、ちょっとソフトな仕上がりになります。肌によく馴染んでくれて、すごい塗ってます厚化粧ですみたいな感じにはならないんですよ。とても自然な綺麗な肌を演出してくれるので、ツヤ肌がいいっていう方にはおすすめはちょっとできないんですけど、とにかく肌綺麗に見せたいっていう方はちょっと一回これ使ってみてほしいなっていうのは思いますね。このパウダーファンデを使ってる日は 80% ぐらいの割合で友達に聞かれます、どこのファンデーションって。そのぐらいすごくいいコスメでございます。では続きまして3つ目がじゃん、こちらでございます。ディオールのクッションファンデーションです。これもファンデーションなんですけど、やっぱりいろんな友達と遊んだりとかしても結構ファンデーションについてどこのって聞かれることが多いですね。やっぱり肌みんな気になるんだなっていう風に感じてるんですけど、このクッションファンデを使ってる時も結構な割合で聞かれます。さっきのはパウダーファンデだったんですけど、こっちはクッションファンデなので、さっきよりもツヤっぽさとかは出やすいかなって思います。クッションファンデって厚塗り感がすごく出やすいイメージがもともとあって、あんまりクッションファンデ使ったことなかったんですけど、このケースの柄、今もうないのかな、多分中はあるんですけど、この外側は限定とかだったと思うんですが、この柄がすっごいすごい可愛かったので、本当にこれはパケ買いでした。中身がいいから買ったとかいうわけじゃなくて、これは本当にパケ買いをしたんですけど、でも使ってみたらめちゃくちゃ良くって、偶然出会ったコスメですね。これも本当に崩れにくいです。マスクとかしててもそんなに崩れるなっていう感じがしないので、今の時期にもとてもおすすめかなと思いますが、ちょうどいいツヤ感も出たりとかするのでトレンド感もあるし、あと香りもすごくいい香りですね。やっぱ上品な香りがします、ディオールの。そこも結構気に入ってるかな。なんかこうつる
ンと仕上げてくれるので、とても女性らしいというか、そういった肌も演出してくれるので、そこも気に入ってますね。ということで続きまして4つ目がじゃん、こちらでございます。これはハイライトですね。このハイライト私はもう何度おすすめと言ってきたかわからないぐらい推してるんですけど、 MAC のオーダーリンっていうハイライトになります。まあ、これはとにかくねツヤ感が綺麗すぎて、私 MAC のハイライトすごく大好きなんですけど、その中でもこのオーダーリンは自分の肌にもとても馴染みやすくって、ちょっとこうゴールドがかったカラーになっているので、とてもこう肌にも馴染みやすいし、ハイライトの役割しっかりツヤっと見せてくれたりとかもするし、とってもね細かいんですよこの粒子が。だからすごく綺麗に光をパッてパッて見せてくれるので、やっぱりこのハイライトは手放せないなっていう風に思いますね。最近はねマスクをしてるので、ハイライトとかチークとかそういったものやっぱり隠れてしまうので、使う機会が減っちゃったっていうのがめちゃくちゃ悔しいです。なんかそう本当に綺麗だからもうパッてつけてパッてやりたいのにねっ、マスクがあるから私もハイライトまでやることが減ったので、そこはちょっと残念なんですけど、でもこれも本当におすすめなのでぜひ見てみてください。では続きまして5個目かな、がじゃじゃん、こちらでございます。メイベリンのラッシュニスタですね。これはご存知の通りメイベリンのすごく代表的なマスカラで、なんかもうオールマイティにいいんですよね。ドックが飛び抜けていいっていう感じではなくて、本当にデイリー使いがしやすい、全てがバランスよくちょうどよく、個人的にはもうパーフェクトだなって思ってるマスカラかな。これウォーターブルーじゃなくてお湯で落ちるタイプのマスカラなので、ちょっとそこが気になる方は気になるかなっていう風には思うんですけど、私はどっちかっていうとフィルムタイプの方が好きなので、これ私はとても推しですね。だし結構これもよく聞かれます。これを使うとすごいこう綺麗に伸びてくれるんですよ。綺麗にロングになって、しかもちゃんとついてくれるので目力もアップするし、あとダマにもなりにくいかなって私は思います。なので仕上がりがとにかく綺麗になるので、友達とかからも聞かれることが多いと思うんですけど、しかもドラッグストアコスメなので、ドラッグストアでも買えるしバラエティショップとかでも買えるし、そこもとってもいいなって思ってます。はい、で続きまして6つ目がじゃじゃん、こちらでございます。これもマスカラなんですけど、私はメイクの中でも特にまつげは命だと思ってるので、綺麗に塗ろうって心がけてるからっていうのもあるかもしれないんですけど、マスカラもよく惹かれることが多くて、これも同じ感じで本当にオールマイティによくって、長さも出してくれるしちゃんとついてくれるし、あとこれはブラウンブラックなんですけど、色味もとても良いです。ブラックだと本当にきつくなりすぎちゃう、濃くなりすぎてあんまり好きじゃないなっていう方でも、ちょっとこのブラウンみが足された絶妙なカラーを使うと目元が一気に優しく見えたりとか馴染みやすくなるので、このカラーめちゃくちゃおすすめです。このメイベリンのラッシュニスタとラブライナーのマスカラの違いなんですけど、私はメイベリンの方がより伸びはいいかなっていう風に思います。若干ロングが強いかなっていう印象があって、でこのラブライナーの方はこれも伸びるしすごくダマにもなりにくいんですけど、オールラッシュマスクって言って美容成分が入ってるんですね、結構たくさん。だからかって言われたら分かんないんですけど、なんかちょっと水分量が多い気がしてます。よりツヤっとする感じ、まつげが割とくっきりとした一本一本が目立つようなまつげになりやすいかなって思うので、よかったらその自分の好みとかで使い分けてみてください。では続きまして7個目がじゃん、こちらでございます。 MAC のねリップなんですけど、このカラーです。スパイスイットアップっていうカラーなんですけど、こういった濃いめのリップは結構質問をいただきやすいんですよ。やっぱりみんなこういう濃いリップ好きなんだなっていつも思うんですけど、どんなカラーかっていうと、見た目本当にもうめっちゃ濃そうに見えると思うんですけど、実際塗るとちょっとツヤ感があって透けたような発色になります。これがねまた可愛いんですよね。マットじゃないからきつくなりすぎないし、でもツヤなんだけどすごく深い感じのカラーなので、これは結構みんなからの質問が多いかな。友達からも聞かれることあるんですけど、割とみんなからの質問が多いリップになってますね。最近はマスクなので、やっぱりマスクにツヤリップってなるとマスクに色がついちゃうのが気になっちゃって、あんまり最近使えてないんですけど、マスク生活の前とかよくつけてて、もう見てわかると思うんですけど結構使ってるんですよ使用感がたっぷりなんですけど、これもつけてるとどこのリップですかって 100% 聞かれるかな、結構 SNS とかだと。では続いててラストになります。ラスト8個目がじゃじゃん、こちらでございます。このリップはね、もう私の YouTube でも
もう本当に何度出てるかわからないので、やっぱりねって思う方も多いかもしれないんですけど、このリップもたくさん質問いただきますね。やはりこれは結構バランスよく SNS でもコメントが来るし、友達からも聞かれますね。でも結構聞かれるポイント的には、多分 SNS でどこのですかって聞かれるのは、このリップのカラーがとってもいいので、このカラーメインで多分聞かれることが多いと思うんですけど、友達から聞かれるのは、やっぱりこのリップってすごく落ちにくいっていうので有名なので、なんか友達と実際にご飯行ったりとかして、ご飯食べて私のリップが全然落ちてないっていうのに気づいて、みんな、え、それどこのリップみたいな、どこの使ってんの、全然落ちなくないっていう感じで聞いてもらうことが多いですね。で、一応このカラーが70番のカラーです。このカラーがやっぱ一番質問が多いかな。私このカラー大好きなんですけど、結構ブラウン味が強いリップですね。ヌード系のカラーで、こっちのカラーです。何リップって言うんだろう、赤リップでもないし、オレンジとも言えない、もうほんとブラウンかなのリップで、すごい綺麗な色なんですよね。マスク生活っていうのもあって、大体私このメイベリンのスーパーステイマットインク本当に落ちないのでこれを使ってるんですけど、その中でも一番使うカラーかな。70番が肌にも馴染みやすくって、ブラウンカラーなんだけど、薄すぎるブラウンとかじゃないので血色感もしっかり出たりとか、これはマジで私のドタイプな大好きなカラーです。70番、ぜひみんな見てみてください。ちなみに今これつけてるのもそのメイベリンのスーパーステイマットインクなんですけど、今日は210番のカラーを使ってます。210番もすごい可愛いカラーで、こっちのリップよりもピンク味がより強いんですけど、すごく馴染みやすいヌードなカラーなので、これも最近つけてますね、よく。あとやっぱりピンク味が強いので、こっちのリップよりもより血色感が出やすかったりとかもするかなと思います。このリップに関しては多分説明いらないと思うので、言わずもがななコスメだと思うので、とにかく一言だけ、大好きなリップです。はい、というわけで以上がよく聞かれるコスメたちでございました。やっぱり聞かれやすいのはベースメイクとリップが一番多いかな。アイシャドウもね、聞かれることあるんですけど、だからもうアイシャドウは私普段から結構いろんなアイシャドウを使うので、いろいろありすぎちゃってどれにしようって今回迷ったので、ちょっと今回はアイシャドウ抜きでやってしまいましたが、今回紹介したやつもどれも本当にたくさん質問いただくので、みんなやっぱり気になるんだと思って、言っちゃえばもう間違いないコスメですよね、本当に。だって質問が多いからいいっていうことじゃないですか。で、私も全部自信を持って好きだって言えるコスメたちなので、ぜひよかったら皆さん見てみてください。私も気に入ってるからたくさん使うので、それで質問も多くなったりとかするとは思うんですけど、なんかもし気になってたっていう方がいたら、この動画で解決できていたら嬉しいなと思います。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。